こんにちは。てんここチャンネルの、ゆうくんです。ぽんちゃんもいますよ。今日は初めてのゲームを、少しだけやってみたいと思います。広い心でご覧ください。しーちゃんもいるわけです。とてもごちゃごちゃした、オープニングですね。今日は、ピクセルガン、3D というゲームです。皆さん知っていますか？しーちゃん知ってるよ。ピクミン。違うゲームだね。ピクミンじゃなくて、ピクセルだよ。そんな古いゲーム、逆によく知ってたね。まあいいや、とにかく、やってみようね。宝箱を開くことができるんだね。別に欲しくないものばかりだね。ポンちゃん、このゲームでは必要なものばかりなんだよ。しーちゃん、ラックスパドル、好きなわけなの。パイレーツオブカリビアには、しびれたわけ。しーちゃん、一体いくつなの？推定35歳だね。宝箱が出るからといって、海賊になるゲームではないんだけどね。すごくたくさんのステージがあるんだね。どれも夢の世界が広がってる。ポンちゃん、珍しく、普通のことを言ったね。ゆうくん、いつも突っ込むの大変だから、助かるよ。普通。ゲームが始まるわけ。ピストルを使って、相手を撃てばいいんだよね。シーチアンもやってみようかな。二つのチームで対戦をして、キル数の多いチームの勝ちなんだって。それにしても、最近、キルってよく聞くよね。そうだね。良い子も悪い子も、ゲーム以外では、キルって言わないようにしようね。きっといいことがあるよ。いやあ、今のうちに、言っておかないと。キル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 。しーちゃん、そういう問題じゃないよ。困ったなぁ。じゃあ、これならいいよね。うんこ。いや、なんで？言いたかったの？ダメに決まってるよね。ポンちゃん、たまに思いっきり言いたくなることがあるの。一回の動画で、一回で我慢するから。いや、ダメだから。怒られるから。YouTube の偉い人に怒られるから。てんここチャンネル、解散ってなっちゃうから。じゃあこれから、どうやって、生きていけばいいの？言わないと生きていけないんだね。良い子が見てくれてる、YouTube 以外でなら、いくらでも言っていいんだよ。誰かに、聞いてほしいわけ。しーちゃんが、聞いてあげるわけ。しーちゃんありがとう。ポンちゃんよかったね。一件落着ということで、よろしいでしょうか？地球が見えるわけ。ここは、宇宙だったんだね。今ハマってる。マッスル体操をやってたから、気づかなかったよ。しーちゃん、そんなことしてたんだね。運動はいいことだね。しーちゃん、よく食べるからね。しーちゃんが、お散歩行きたくなさそうだったから、ずっとしないであげてたの。運動してるからだったんだね。すごいすごい。なかなか板についてきたよ。お散歩、一ヶ月なかったから、もう、お散歩ってものは、この世界からなくなったんだと思って。運動を始めたの。ポンちゃん、しーちゃんはずっと、お散歩に行きたかったんじゃない？そんなことないよ。ちゃんと、犬の気持ちがわかる、機械で確かめたもん。そうなんだ。いつの間にそんな機械買ったの？ポンちゃんが作ったんだよ。お散歩したくないって答えと、もう一つ、食べ物は、ポンちゃんにあげるって答えもあるんだ。もしかして、しーちゃんご飯もあまり食べてないの？ご飯はちゃんと食べてるよ。おやつは、ここ1ヶ月以上食べてないけど、しーちゃんの体を心配してくれてるみたい。しーちゃん、何にも気づかなくてごめんね。今度から、ゆうくんがしっかり見てるからね。しーちゃんは、ベジタリアンなんだね。ポンちゃんも見習わなきゃ。とりあえず、まず、その機械捨てなさい。作ったのはすごいけどね。認めるけどね。悪いこと言わないからさ。そういえば、ゆうくんの気持ちがわかる機械もあるんだけど、どう？早めに捨ててください。そろそろ、勝敗がつく頃なわけ。負けたらしーちゃん、泣いちゃうからね。すごく明るく負けるんだね。楽しかったね。負けちゃいましたが、ご視聴ありがとうございました。高評価。チャンネル登録よろしくお願いします。
またねー。